どうもルネイワタです。株式投資の配当金で特撮ヒーローのおもちゃなんかを買ってる芸人です。12月23日の木曜日、ですね、ほんともう1ヶ月以上前ぐらいにライブでなんかね、分析してほしい銘柄あったら言ってくださいっていう時に、どしどし来た中からようやく一つ分析をしましたね。もっといっぱいやらなきゃいけないんですけれどもね、やっぱりたくさんの企業を分析してね、センスっていうのは情報量ですからね、一社しか見たことない人よりも1000社見てこの会社がいいっていう方がいいでしょということで、まあ、どんどん分析はしていきたいんですが、というわけで今日をご紹介するのはコムシスホールディングスというところです。僕名前さえ知らなかった。コムシスホールディングスをちょっと調べてくださいという感じで、でとりあえずですけれども、僕は高配当投資をしているので、まず 3.7% ぐらいと、まあ、高配当だなっていうところで、まあ、入り口 OK だったんでこうやって調べていきました。コムシスホールディングスって何してるところ？全部マネックス証券の銘柄スカウターとか、あと株単なんかを見て、このコムシスホールディングスっていうのを見ていきたいと思います。会社概要、何やってるとこっていうと、建設で日本最大の情報通信建設会社、8統括事業会社で通信キャリア NTT 設備事業と NCC 事業におけるどうのこうの、電気通信設備工事の会社です。通信とは言うものの、通信をやっている会社の関連してそれの工事をしている、実際にアンテナ立てたりね、電信柱立てたりしてるところですね。それでいいのかなという感じでですね、情報工事、光ファイバーとかね、通信処理関連 IT ソリューションなんて書いてあります。あとは再生可能エネルギーもちょっとやってる、インフラもみたいな、そういう会社ですね。なるほどね、未知の領域です。いきなりファンダメンタルズするんじゃなくて、企業の歴史とかどういう会社なのっていうのをもうちょっと、ホームページ行って見てみましょう。コムシスホールディングスのホームページです。ホールディングスっていうことは持ち株会社なので、なんとか株式会社っていうものを、全部統括して、まあ、うちのグループですよって持ち株ですよってやってるのが、まあ、コムシスホールディングスになります。じゃあどういう経緯というか、どういう企業なのかっていうと、遠隔を見ていきますと、1947年まで遡ります。三和電気工業とか、大北電研とか、日本通信建設なんていうね、お堅い名前の3社、そういったところが、今でいう日本コムシス、三和コムシスエンジニアリング、都市図通研なんかになってきて、全国初の、総合一級業者として日本電信電話公社から資格認定を受ける、まだ NTT が電電公社って言われている民営化する前のところから委託されていろんな工事をしているっていう、もう70年近いね、歴史のある企業なんだなっていうことです。主要子会社ってところを見ると、現在は日本コムシス、三和コムシスエンジニアリング、トッシーズでいいのか、通研 NDS、シスケン北陸電話工事、コムシス情報、コムシスシェアードサービスなどなど、こんなような会社を持っている会社。で、これだけじゃなくて、日本コムシスの中でも、日本コムシスグループが、コムシスモバイル、エンジニアリング、ウィンテック、フォステル、わーっとこういう風にいっぱいあるわけですよ。なので、たくさんの子会社、さらに孫会社がいっぱいあるっていうような、とんでもないグループだったのですね。うん。仕事は NTT 設備事業っていう、まあ、NTT。関連の事業と NCC 設備事業、 NTT グループ以外の電気通信事業向けの有線無線ネットワーク工事とか、 IT ソリューションキャリア向け事業で蓄積したノウハウとネットワーク技術を融合させてお客様事業に最適なシステムデレグレーションの企画提案とトータルサービス、社会システム関連事業、通信土木、一般土木工事及び設備、ビルなどの電気設備の施工はじめビル総合などなどっていう、本当にいろんなことをやっています。 NTT 設備工事、まあ写真で見て、まあこういう感じねっていうのは分かりますね。こういう風に電柱の何やら通信に関係する箱みたいなのをこうやってつけたりしてるんだね、うんうん、この NTT 設備事業っていうのが 43% で一番大きいのかな。で、NCC 事業関連ね、アンテナ立ててます。 IT ソリューション、ビルのこういうね、配線とか工事とか点検やってます。社会システム関連とかで再生可能エネルギー、上下水道工事、いろんなことやってますね。すごいね。まあ、そんな中でも NTT 設備事業ってのが 43% で一番でかいのかなっていう会社かな。はい。じゃあ銘柄スカウターに戻って、
まあとりあえず15年ぐらい遡って見れますんで、15年を見てみましょう。そうすると、ここ数年で売上高がギューンと上がっているんですよね。売上も上がってるし、利益も、営業利益も純利益も上がっている。ここ15年間で赤字になった年なんか一回もないですね。優秀ですね。リーマンショックの2009年3月期も大丈夫だったし、コロナショックの時にどうやら、過去最高益っていうのを達成していたみたいです。やっぱり通信が儲かったっていうことですね、去年1年間。いいですね。最近見出したこの表ね、利益率と ROE も見ときましょう。売上高営業利益率、営業利益率は10年前 3%、4% とかだったのが、どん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 上がって今、まあ、7% 台ぐらいをキープしていますね。ROE も10年前 4% とかだったのが、どんどん上がって 9%、10% で、昨今は 9%、8% ぐらいを維持しているので、高い水準に持ってきて、それを維持してていいんじゃないかなと思います。ただ、本当に NTT とかの通信になってくると、営業利益率は本当 20% 近くあるんだけど、電気設備工事の方に行くと 7% ぐらいでやっとになってくるのか。で、3ヶ月ごとで見てみると、こういう風にギザギザするんですね。本決算の時に一番売上が高くなって、工事とかが一番、発注を受けるっていうことなんでしょうか。で、そこで利益がガンガンとこう行くパターンになっています。第1クォーター、第2クォーターで見ると、EPS47 円51円で、まあ99円ぐらい稼いでいるとしましょうや。半年でとりあえず EPS99 円稼いでいると、まあね、全然赤字になる3ヶ月もなくていいですね。で、まあ半年で99円稼いでいて、配当はどういう感じっていうと、配当はこんな感じです。いいですね。すごくよくね、増配増配を繰り返していってくれています。で、今年95円出しますよっつってるんです。で、今のところ99円稼いだ、そして95円出す。なので残り半年でどのぐらい稼げるのかなっていう感じにはなりますが、まあこのいつものパターンを見ると、本決算に向けてどんどんね、利益って上がるみたいなんで、最終的に配当成功は 40% ぐらいになりそうなのかなっていう印象はありますね。もう配当で出す分は稼ぎ終わってる。現在、利回りが 3.7% ぐらいでしょうか。キャッシュフローを見ると優秀ですね、こちらもね。一回2011年に営業キャッシュフローマイナスになったとはいうものの、ほぼほぼ営業キャッシュフローは毎期黒字。投資キャッシュフローマイナスなんで事業投資してます。財務キャッシュフローマイナスなんで借金返し続けてます。現金同等物は増えているって感じではないけど、だいたい同じ額ぐらいを現金キープしていますね。で、大事な大事な自己資本ね、利益、純利益から配当に出す、残りは利益剰余金つって、自己資本として積み上がっていきます。自己資本はっていうと、いいですね、減ることなく毎期積み上がってます。いいですよ。自己資本は1635億円だったのが今3275億円ですから、本当にこの10年で2倍になってますね。いいですね。自己資本比率も 68% とクソ高えです。自己資本比率が 68% 高えです。いいですね。財務も健全そのものですって感じなんで、とってもいい企業だなという感じはします。再び決算資料に戻って、株主還元方針はどうなの、なんか見てる感じこう段階的に上がっていってるけど、どういう感じっていうと、株主還元方針は自社株買いもちゃんと毎年やって、総還元成功 70% 目安を実施って書いてあるんです。総還元成功 70%、 まあ稼げたものを100と考えたとき、70% を株主のために使う。これはかなり高い方かなとは思うんだけど、で、総還元成功だから配当成功じゃない。総還元成功のうち、配当成功、ね、配当金として現金として出すものと、残りは自社株買いに使うっていうことになると思います。だから、たまたま業績がものすごく落ち込んだ1年があったとしても、減配はせずに、今年は、自社株買いをしないっていうことで、帳尻を合わせる準備はあるっていうことなのかなと思います。まあそんな感じで、総還元成功 70%、配当成功は 40% 前後っていう感じでしょうか。
今年も40億円自社株買いを追加しますと書いてありますね。で、段階的にちゃんとこうやって増えていっている。すごいっすね。去年は40円45円の85円だったけど、今年は45円50円の95円に10円も増配しているってことですね。さて、じゃあここ買いなのかなっていう時に、同業他社もやっぱり比べないといけません。見たことないところです。通信って言われると NTT、KDDI、ソフトバンクあたりぐらいが思いつくんだけど、じゃあ電気通信設備工事って言われるとどこっていうのがね、僕ピンときてなかったので、もうね、文明の利器に頼りましょう。ググりましょう。電気通信工事業界売上高ランキングっていうのをね、バンって出しますと、こういうのが出ます。去年1年間で京和エクシオっていうところが1位、コムシスホールディングス2位、3位金電、4位関電工、5位ミライトホールディングスとか、この5社がほぼほぼ団子状態っていう感じですよね。もうどこがどうひっくり返ってもいいぐらい、売上高5700億円、5600億円、5500億円、そんなもんです。なのでこの5社でとりあえずちょっと比較してみようかなって思います。2位とは言うものの、もういつひっくり返ってもいいぐらいのもんなんで、銘柄スカウターで比較してみましょう。コムシスホールディングス、エクシオグループ、金電、関電工、ミライトホールディングス、ざっと並べてみました。時価総額で見ると一番でかいのはコムシスのようですね。続いてが金電とかかな、ふんふん。全部が建設業ですね。で、予想配当利回りは、まあ、スクショを取った段階ではありますが、コムシスが 3.7、エクシオも 3.7、ほぼほぼ変わらない。金電 2%、関電工 3.3%、ミライトが 2.89% とか、ROE 一番高いのはミライトなんだけど、次がコムシス。自己資本比率一番高いのは金電なんだけど、こちらも2位がコムシスっていう感じ。あとは大事な営業利益率は 7.7% で金電が1番で、こちらも2位がコムシスホールディングスっていう感じですね。で、こういうふうに比べて売上高とかいろいろ見ていくと、まあほぼほぼ同じ動きしてます。株価も、業績もほぼほぼ同じで、考えたとき、やっぱり一番時価総額も高いし、ROE も高めだし、どれを比べても1位か2位ぐらいにつけているコムシスってのはいいかなと思います。ほいで、業績で言えば金電かコムシスかってなるけど、いかんせん配当利回りではぶっちぎってコムシスなので、高配当株投資としてはコムシスが一番この、電気通信設備工事業界では一番に考えられるところなのかなっていう感じはしますね。じゃあどうしていきましょうか。今日の午後の相場が開いてる時ぐらいに、こちら株単で、スクショを取ったチャートになるんですが、コロナ前が3300円ぐらいあって、コロナでドーンと2100円まで落ちたけど、やっぱり通信業界はいいぞっつってギューンと上げて、やっぱりこれもかな、菅ショックで下げていってで、ね、ここも一緒なんですね。でも、通信ってコロナショックよりも菅ショックで下げてたじゃない。それよりかは、軽く済んでいるっぽいですね。で、ちゃんと業績回復したんだけど、今年は半年かけてなんかダラダラと下がっていっていますって感じですよね。業績はそこまで悪いわけではないのに、今日も今8円ぐらい下げています。こういう経緯で配当利回りっていうのが 3.7% ぐらいまで今高まってきて注目され始めているのかなっていうところですかね。だいたいさっきの5社も同じような動きしてます。なのでとりあえずここの底を打ったかなぐらいのところで、とりあえずこの5社ないし3社ぐらいをもう注目銘柄として入れておいて、もちろん通信セクターは強いから持っていたいっていうのはすごくよくわかるので、 NTT とか KDDI っていうのは余裕があったらもう100株ずつ買うんで間違いない株だとは思ってます。で、さらに通信を何か買いたいわっていう時に、でももう KDDI とか NTT とかって見つかっちゃって、もう株価上がっちゃって利回りも下がっちゃってる、もうないかっていう時に、通信電気工事の方もちょっと買いの候補に入れてみてはどうでしょうって。 3.7% とは言うものの、今の KDDI とか、今の KDDI も今調べてみたら 3.69% で本当に一緒だわ。もう全く利回りが一緒だから、とりあえず KDDI
持ってない人は買ってみたらっていう感じではありますね。 NTT が 3.44% かあって、でこのまんまね、有名な通信の方が、株高になって利回りは下がっちゃってるなって、で、あんまり有名じゃない電気通信設備工事の方を見てみたら、あ、なんか下がっていって利回り高くなってるじゃないっていう、通信の第二候補として考えるんでいいのかなと思います。すごいな、なんか今ほんとちょうど KDDI とコムシスが同じですね。じゃあどっち買えばいいですかねって言ったら、まず KDDI がおすすめかな。そんな感じでこの電気設備工事セクターっていうこの業界も覚えておくと、いつか、あ、利回り高くなってんじゃんなんていう風になるかもしれないし、まあ分散っていう感じで NTT、KDDI、ソフトバンクって買った後、さらに通信欲しいっていう時に、まあ沖縄セルラーとかもあるでしょうし、あとは通信をそうやって支える工事の方、建設業からこういうコムシスとか金電とかっていうのが買いの候補になっていくんじゃねえかなって思います。僕もこれからちょっと注目銘柄に入れて利回りが上がってこないかなっていうのをちょっと注目してみたいと思います。そんな感じのコムシスでした。何かの参考になればと思いますね。もしこういう業界にお勤めの方、この電気設備通信建設業界っていうのはどんなね、勢力図になっているんでしょうか、ちょっと教えていただけると助かります。そんな感じでした。ルネ岩田でした。さよなら。はい、雑談になりますが、昨日寝てたらもうほぼほぼ昼なんですけど、ピンポーンってなんか鳴って、インターホンがはーいって出たら、超外国人みたいな声で、ね、ベランダに物落ちたお願いしますとか言われて、はぁと思って。で、ベランダ出てみたんだけど、何にも落ちてないんで、ガチャって開けて、なんすかって言ったら、超外国人、ね。エアコンカバー落ちてあっちっつって、ここを覗いたら、もうちょっと説明しづらいんだけど、とにかく僕の部屋のベランダから、僕2階に住んでるんですけど、ちょっとこのね、ようこそみたいなのあるじゃん、玄関の。ね、その玄関の屋根に飛び移れるんですよ、やろうと思えば。で、そっから届くようなところに3階の人が、どうやったら何をしようとしてたのって言うんだけど、エアコンのカバー全部がガーンって落ちてんの。エアコンが落ちてんの。はぁと思って。何エアコンのボディ全部を外して丸洗いして、ベランダで干そうとしたら落っこちちゃって、で、なんか、ようこそのところにドーンって乗っちゃってるみたいで、って、いいのかなと思って、ベランダから柵乗り越えて、その、ようこその上にスターンって乗って、それを回収してあげましたけど、で、超外国人は、ここ、タッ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 って降りて、ここに行って、こっから僕が、あ、はいっつって、こう、はいはいっつって、もうね、バッキバキに割れてんだけどね、破片も全部ください、割れてるパーツって言うから。割れてるやつも全部拾ってあげて、はぁ、つって、あがしたっつって、シャーって言っちゃったんだけど、治るっつって、3階からのようこそのところにガシャーンって落ちたエアコンのボディ、バッキリ言ってましたけど、怒られるぞ、大家さんにと思いながら、ね、知らないと思って、で、珍しいから、ね、珍しいから、その、ようこそのところにこうやってマイケル・ジャクソンみたいにしばらく立って、パジャマで、幡ヶ谷の街をこうやって見てやりましたよ。そんな昼下がりでした。いかがお過ごしですか？寒いですね。そんな感じでした。さよなら。65.8。ダメだな。もうこっから全然減らなくなっちゃった。もう全然減らないわ。どうしよう。